ってる。カメラ何も映ってない。一旦止める？今のこと分かった人いてる。危ない。オッケー。スラッシュ。オッケー、オッケー。携帯持って。よし、これで。あ、待って。あげた。オッケー。バカでかい。それは片手に持つお前はすごいからな。撮れてる？なんか映ってるような気する。あ、オッケー。一回上上がろう。ほんまに？うん。それで？撮れへんで？うん、それ撮れてる。これで？撮りすぎ。撮れてんの？はい。もう上からも撮っていたわ。やっば。で、オッケー、そっち。危ない。こっちか、どっちかでもか。軸行こう。サウトにいるし。先生、初心者なんです。これバイク来たら欲しいな。そうですが、早く回しちゃえないか。はい。オッケー。ガチででかい。ペンチやってください。一回も止める？いや、もうここ置いといて。これ、3回止めるしかやって、止め。向こうが釣ったみたいやな。いや、めっちゃでかい目見える。どう？おそらく取れてるはず。いけた。10枚ぐらい取っといた。オッケー。じゃあ、皆さん行きます。はい。何してんの？何してんの？手洗ってんの？え？そうか。この歩道、めっちゃ高い。